経済学部行ってみたいと思います。本日の長文の全体像ですが、段落は8個。で、設問形式はもうバラエティに飛んでおりますが、まあ、全部行ってみたいと思います。で、皆さん、ヒントはどうしますかということなんですが、皆さん、いつもお伝えしている通り、言い換えを皆さん探しましょうね。で、その時に皆さん、対比が絡んでくることが多いので、ちょっと皆さん、これは頭の片隅に置きながらですね、頑張っていただけるとよろしいかと思います。サミさん、第1段落でございます。一読お願いいたします。サミさん、問いの1番でございます。皆さん、空欄1番に入れるものですね。考えていただけますとよろしいかと思います。で、皆さん、ヒントは先ほどもお伝えしましたが、対比を示す語句ですよね。ですから、このバットの前後、まあ、右側この辺りでいいかと思いますが、どこと反対になっているのかを考えていただけるとよろしいかと思います。皆さん、最大のヒントはこの辺りですよね。ですから正解は1番、キャンですよね。ですから皆さん、ここにキャンノットを入れていただけますと、このキャン、キャンノット、バットで前後反対になってますよね。つまり対比という観点からもバッチリです。で、皆さん、今第1段落でございますが、この後皆さん、こういう問いの10番内容1問題を考えていただくんですが、ちょっと選択肢が長いんですね。皆さん、選択肢8個あるんですが、まあ、簡単な話、皆さん、この選択肢の ABC ですね、どれが正しくてどれが違ってるのかを検討するという感じでございます。で、皆さん、この第1段落で、この選択肢の B ですね、これが合ってるかどうか考えることができるかと思いますので、お願いいたします。で、皆さん、真ん中に The Army ですね、軍隊の話がございますが、皆さん、軍隊関係はこの辺りなんですよね。ですから、ちょっと皆さん、これで検討していただいてよろしいかと思います。で、もちろん皆さん、選択肢の B、これは書いていなさそうですよね。軍隊に参加できる人たちは飲酒、それは許されるべきではないですよ、という話はないですよね。ですから、まず B は×ということでよろしいかと思います。さあ、皆さん、続いての段落でございます。今度は並び替え問題ですね。よろしくお願いいたします。で、皆さん、解説はホワイトボードでしますね。さあ、皆さん、並び替え問題行ってみたいと思います。では、選択肢とですね、そして空所の前後書き出してみました。で、皆さん、まずどうしましょうということですが、皆さん、左側ソサエティコンセラーということで、皆さん、もちろんコンセラーと言われたら、考慮したよー、何をーということですので、他動詞でよろしいかと思います。ですけど、皆さん、他動詞ということは、後ろは目的語ですよね。ですから、皆さん、名詞を選んでいただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、選択肢の中で名詞はどれですかと言われたら、これはもう絶対3番のピープルということでよろしいかと思います。こんな感じですよね。で、あとは皆さん、選択肢眺めていただきますと、形容詞、オールドとヤングが余っております。で、皆さん、これどうしますかということなんですが、皆さん、これですね、ちょっと聞いていただきたいことがございます。この形容の経済に限ったことではないんですが、皆さん、こう、長文の中で並び替え問題が出たらですね、実はこの該当箇所の前後がヒントになってるという可能性が極めて高いんですね。で、今回も皆さん、こう、下の文章にですね、アメリカンユースとかヤングピープルという表現があるので、ですから、実はこれが裏のヒント、隠れたヒントになっているので、ですから皆さん、ピープルと言われたら、おー、ヤングピープルだ、というふうに考えていただいて OK なんですね。ですから皆さん、ヤングピープル確定。で、あと皆さん、残りの選択肢眺めていただきますと、皆さん、イナフが見えますよね。で、皆さん、イナフと来たら、これですよね。皆さん、形容詞イナフトゥー不定詞の語順でよろしかったかと思います。で、皆さん、青いところですね。これでもう確定ということです。で、あと皆さん、残ったら選択肢形容詞を入れるだけでございますので、最後皆さん、オールドを、挿入していただきますと、バッチリ、これで正解です。さあ皆さん、続いての段落でございます。この後問いの3番いきますので、一読をお願いいたします。
鷲見さん、問いの3番の選択肢これでございますので考えていただけると嬉しいかと思います。まず下線部ですが、 What appears to be connected at first sight、まあ、一見するとつながりがあるように見えたものが Is simply a statistical illusion ということで、統計上の幻想であるという話でございます。ということは皆さん、現実つながりがないんですよね。ですからそれを踏まえて選択肢いけそうですね。まず選択肢の1番ですが、 There is a clear connection ということで関係性があると言っちゃってますよね。で、皆さん4番も similar trends ということですから、関係性がある選択肢になっちゃっておりますので、まず1番4番は×ですね。で、選択肢2番は There is nothing to connect のところまでは良さげな感じがするんですが、キャンペーンという話がないですね。ですから正解は3番ですよね。で、皆さん選択肢の3番読んでいただけるとすぐわかるかと思いますが、 Hastily relating a road safety and the drinking age ということで、道路の安全性と飲酒の年齢、それをリレーとつなげることですね。それはエラー、過ち、間違いという話でございます。ですから関係性、つながりはないですよと言っておりますので問題ないですね。で、もちろんエラーの話はこのあたりにも書いておりますので、バッチリ3番が正解です。さあ皆さん、続いての段落でございます。一読した後、この空欄4番ですね、選択肢これでございますので考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、空欄直後のこのコンマとコンマはあくまで挿入のサインでございますので、ちょっとそれを飛ばしてこの辺りを踏まえていただけるといけそうですね。で、皆さん、もう一つのヒントはバットですよね。このバットと併用する可能性が高いものと言われたら、もちろん正解は3番ですよね。オートトゥ、つまり助動詞プラスハブ過去分詞。皆さん記憶にありますかね。シュットハブ過去分詞とか、あのパターンですね。うにゃうにゃすべきだったのに、実際には点点点という話で、この対比を示すバットと併用しましたね。ですから後でホワイトボードにちょっとまとめますが、その助動詞の知識でいけそうですね。鷲見さん、先ほど問いの10番の続きでございます。 C の選択肢が合ってるかどうか考えていただけるとよろしいかと思います。皆さん、この緑で囲ったところがヒントになりそうですよね。で、もちろんアルコールは法的に禁止はしたんですが、消費はされ続けてますよね。なおかつ21歳以下の若者たちがアルコールで命を落としていると。ですから C は正解ですよね。法律にもかかわらず若者たちは飲酒を続けているということでよろしいかと思います。すみません、続いての段落でございます。次の問題は発音アクセント問題でございます。お願いいたします。皆さん、これはアトリビュートということでございますので、2番が正解です。さあ皆さん、続いて今度は空所6番ですね。選択肢これでございますので、お願いいたします。皆さん、これはアトリビュート A to B。これの関係性を考えたらいけそうですね。皆さんご存知かと思いますが、A の部分が結果。で、B が皆さん原因ですよね。ですから原因結果の因果関係ですよね。ですから皆さん、関係に、それこそ関係がない2番3番は×ですね。で、関係性、つながりを表している1番、そして4番、あとは時制の知識でいけそうですね。もちろんこのあたりの皆さん、時制を見ていただけますと、この辺りで現在時制ということがわかりますね。
で4番選んでしまいますと皆さん現在完了、そうすると過去の内容を含んでいることになってしまいますね。ですから正解は1番ですね。ああということですから現在時制、しかもコネクト、つながり、関係性の話がありますのでバッチリです。さみさん続いての段落でございます。今度は空章7番ですからね、お願いいたします。皆さん、この空章7番を含んでる文章を見ていただきますと、助動詞の過去がいますよね。で、直前の文章は現在時制。で、直後の文章も現在時制ですよね。この現象をうまく説明すると、仮定法ということですよね。ですから仮定法ということが判断できたら皆さんもう絶対3番ですよね。1番イズ、2番ワス、4番ウッドが仮定法の形にそぐわないですね。さみさん続いての段落で空章8番でございますが、皆さんここですね、 In the first paragraph aboutにリスト化されてた活動という話が来ておりますので、ちょっと確認させてくださいね。で、皆さん、その活動というのは運転ができたり投票できたり結婚できたりと、そういうお話でございました。で、そういうものがアメリカでは許されてるんですが、飲酒だけは禁止されてるんですね。だからそこになんでやねんと思った筆者が書いている文章でございます。これを踏まえてよろしくお願いいたします。テミさん、大きなヒントはこのザットパーソンですよね。これにつながる選択肢は1番と4番ですね。ですからあとはどっちかということでございますね。で、あとは皆さん読めばわかるんですが、1番だったら If society judges that the person cannot legally do ですね。ですから一段落に書かれていた活動、投票したり結婚したりですね、それが法的にできなければ、これですね、十分成熟していると言える。ん?って感じですよね。ですから車を運転したり投票できたりするからこそマチュアなわけですから、選択肢1番はつながらないですね。ということで皆さん4番が正解ですね。で、これであれば皆さん運転をしたり結婚したりという権利を与えた時にはいつでもこれですね、成熟ということでしっかりつながってきますので、やっぱり4番がよろしいですね。皆さん問いの10番残ってる選択肢 A ですね。これが当たってるかどうか考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、後半の国際的な基準という話はこの最初のあたりに合致しますよね。ですからこういうところでは飲酒が許されているわけですから、当然アメリカもそれに従ってほしいんですよね。だからこそ皆さん、この筆者はこういう文章を書いているわけですから、 A は正解ということでよろしいかと思います。さみさん、最終段落でございます。下線部9番お願いします。で、皆さん、ヒントは直前ですよね。 Will がしっかり書かれております。で、次のヒントは Not がくっついてますね。否定ですよね。で、一方、皆さん、下線部のところは、チェンジ、肯定ですよね。ですから、否定と肯定、反対、対比ですよね。ですから、これはもう一発で1番が正解ですね。コントラスト、対比ということで、よろしいかと思います。さみさん、お疲れ様でございました。では、経済学部の問題、10問いきましたが、ヒントは対比。これが多いですよというお話をさせていただきましたが、皆さんちょっと改めて見直してみたいと思います。では、問い1番、can と can not。反対ですね。
で、2番並び替え問題はちょっとほったらかしでですね。とりあえず3番。見た目はこうですが、現実はイリュージョンというお話でございました。ですから、反対ですよね。そして、三里に4番も、助動詞プラスハブ過去分詞。まあ、オートトゥーが正解になってましたが、後ろ皆さん、バットと併用する可能性が極めて高いですよ、というところもヒントになってましたね。そして、三里の5番はアクセントですから、ちょっとほったらかししておいていただいてですね。で、問いの6番、アトリビュート A to B ですね。皆さん、因果関係に注目をいたしましたね。で、皆さん、問いの7番、仮定法が問われておりましたが、皆さん、仮定法っていうのは現実とは反対のことを表しておりますので、ですから皆さん、仮定法結構設問に絡んでくる、入試で問われる可能性、まあ、回数非常に多いのは、現実と反対、対比という視点があるからなんですね。で、トラン8番はほったらかしでですね、まあ、絡んでおりませんでした。で、トラン9番は、will と will not を反対だ。ですから、正解の中にコントラストという表現があったかと思います。で、最後皆さん、トラン10番もですね、この文章全体の話にはなりますが、アメリカでは飲酒が禁止されております。でも他の国では OK です。おかしいじゃないか。アメリカでも飲酒を認めてくれという話でございますので、まあまあこれもだから対比ですよね。ですから、皆さんこの経済学部、決してもね、これ偶然に起こってるわけではないんですね。本当に貢献を経済は、まあ昔からですね、対比に注目をさせたいんじゃないかなって感じがするんですよね。これがヒントになってくる可能性が極めて高いというところを皆さん、押さえておいていただけると嬉しいかと思います。ということで、参考になさっていただけますと幸いです。